Retain, retain. People in the area retain the old customs. People in the area retain the old customs. N の発音をやっていきましょう。日本語のんとは発音が違いますので、しっかりと覚えていきましょう。日本語のんの場合は、口が閉じられています。でも英語の N の場合は唇は閉じません。どちらかというと半開きになっています。舌のつき方が使い方が違います。 N の場合は舌の縁が口の上の方にぺったりとついています。全体にわたってぺったりとつけましょう。息は鼻から出すようにします。そうすると、となります。日本語の、と英語の、違いますね。 retain, retain.